国の格闘技、ハプサガイとマストレスリングを紹介いたします。ロシア連邦北東部であるロシア領土の5分の1であるサハ共和国で住んでいるサハ民族の伝統的なスポーツを紹介いたします。サハ民族はトルコ系民族で世界中一番厳しい環境で住んでいる民族です。冬にマイナス71度まで温度が下がるんです。夏にプラス4度まで上がることがあります。年中温度差は100度以上です。今演奏している楽器は口琴、口のことというサハ民族の伝統的な楽器です。今は選手たちのお祓いの儀式を行います。手に持ってる食器には木造で作ってる食器、チョロンという言われてるんで、その中に母乳酒という馬のミルクから作ってる飲み物を入れます。その馬の尻尾でお祓い行います。ユネスコで認めているオロン法という EU 叙事詩の時代から1000年前の伝統的な武道をサハ民族が今まで守っています。今これからハプサガイというレスリング始まります。今選手たちは練習します。ルールは日本のお相撲に似てる。相手は3点で土をタッチすると負ける。これから試合始まります。右側の勝ち。これから次の伝統的な格闘技マスレスリングを見せます。マスという言葉は棒という意味で相手をタッチしないで棒を引っ張る遊びです。相手を自分のサイドに引っ張り出した方か棒を手に守った方が勝ちです。今は世界中47カ国で国際マスレスリング連盟の支部会を設立します。今年ユクツク市でこれは試合始まります。今年ユクツク市で3回目世界カップを行います。左側の勝ちです。次は選手たちの伝統的な踊り見せます。
ありがとうございました。実は20メートルぐらいの距離にしています。
これ水素両肘および両膝を同時にマットにつけたもの、または相手を背中から地面に落としたものが勝者となります。Najce.